はい、それではお待たせいたしました。続きましては2回目の登場でございます。今日もね、地球を防衛しにね、やってきてくれました。それではご視聴、ザ・地球防衛団です。大変だ、マイクが入ってない。大変だ、地球外生命体が今まさに空から我々人類を襲おうとしているぞ。助けて、防衛団。We'll be right back.
地球を守る準備はできているかな。できているようだな。心が伝わってくるぞ。手は上がらなくてもきっとだ。心の中で地球を大事に思っていることであろう。情熱の炎、そんな曲だ。大都会の抑圧の中、押し潰されそうな日々、流されているだけではチャンスはつかめやしねえぜ。お前の心の中にある情熱の炎を再び、全てを焼き尽くせ、燃やせファイアWe'll be right back.
とりあえずな、なんかね、みんなパワーはね、伝わって来ているからね、このままね、地球守らないと、今まさに襲われようとしている。だから次にやる曲はな、ちょっと静かな曲だからな、静かな心にも情熱を込めて送ろう。そしてみんなも心を込めて聴いてくれ。ありがとう。と言ったらみんな何を想像するだろうか。青汁じゃねえぞ。メロンソーダ。メロンソーダ、ズバリ正解。なかなか難しい問題だったんだけどな、よく当てれた。
メロンソーダを飲むことこそがまさに地球防衛なんだ。つまりこのショッピングモールでもメロンソーダを見かけたなら迷わず買うべし。メロンソーダ一つというわけで次の曲メロンソーダけれども次の曲いってしまうか。クレイジーディストラクション。
外生命体に襲われる可能性があるからな、このまま立ち去るからな、ちょっとな。では時間が来たので、センキュー、ありがとう。